高波修行の俳句、紅梅や枝枝は空奪い合い、うぐいつの声のためにも切り通し、天花粉、真実、阿子は無一物、摩天楼より新緑がパセリほど、麦の秋、朝のパン屋の飯焦がし、ラムネ店、懐かしきもの立ちて飲む、火と月のごとく二輪の缶ボタン、道のくの星入りつらら我にくれよ。一対か一対一か枯れの人。人の世に花を絶やさず帰り花。くるみ割る、くるみの中に使わぬ部屋。むらむらのその寺々の秋の暮れ、その前に一本つけよ、みそかそば。スケートの濡れ葉携え人妻よ。一本もなし難聴を知る桜。手渡しの重さ嬉しきうなぎ飯。船寿司や食わず嫌いの季語いくつ。春秋や魔法瓶にも口一つ。古典より古典へ銀座裏白書。午後という不思議な時の白障子、手に受けて少し戻してひなあられ、アジサイのマリの中なる隠れマリ、まっすぐに池と片陰ここでつく、新涼や待てば埋まるる筆の影、春めくや轍の中の深轍、波のなき水を広げて錦鯉、旅に出て忘れ勤労感謝の日、数という美しきもの手まり歌。